7年前8年前に自分がそのオーディションを受けた時とは違って培ってきたからこそもちろん自信もすごいあったし、でも実はそうじゃなかったっていう現状にすごいやられちゃって、ああそうですね、心境はまあでもやっぱその新しいことにチャレンジするっていうワクワクもあったし、でも最初の頃やっぱ不安もありましたね。やっぱそれだけ長い間ね、ずっと韓国にいて、でなんならもうこのまま僕はずっとここにいるって思ってたから、韓国にいるって思ってたから、まさかの出来事でもあったし、そういった部分のこうなんだろうな、もちろん自分で決心して日本に戻るってことになったけど、でもやっぱこのなんだろう、故郷から離れるような気持ちだったというか、ちょっとしたそういう不安と、日本でこれからどんなことがその繰り広げていけるんだろうっていうワクワクがありましたね。まだ最初は本当に日本のことを改めていろいろ、そのなんだろう、芸能界だったりだとか、なんかどういうふうに日本はこう回ってるんだろうみたいなことを調べたりとかもしましたし、でもその中で自分が行きたい事務所、自分が行きたいレーベルとか、そんなもん探してた時期でしたね。7年前8年前に自分がそのオーディションを受けた時とは違って、いろんなその、実力だったりだとか、そういったものをこう培ってきたからこそもちろん自信もすごいあったし、でも自信があるからこそ、もしここで落ちたらどうしようとか このあとどうしようかなみたいな不安ももちろんありましたし、でもそうっすね、そのオーディションもなんかダンスと、歌とお芝居とってあって、もう全力でやりましたね。でもそこはもう本当に自分がね、 YG でやってきたそのなんだろう、もらったっていうか得たものを全部そこでは発揮できたのかなと思ってます。だからさっき、自信ないっつか、その落ちたらどうしようとかっていうのもあったけど、でも絶対受かってやるっていう気持ちではあったかな。ダンサー、コレオグラファー、あとイベントの企画運営の会社をやってます。よしきと申します。はじめまして。ノアと出会ったのは多分、僕の記憶が正しければ2017年か2018年の時に、韓国の、YG エンターテインメントから依頼を受けまして、練習生のトレーニングを1週間やってほしいっていう依頼で、韓国に行った時に、そこにいた練習生の中の一人に、ノアがいました。日本人でただ一人。それが出会いですね。その練習生の中でも、かなりおとなしいタイプの子だったと思います。もう本当に少年みたいな感じでしたね。YOSHIKI さんとの出会いは、僕がその練習生時代からずっと好きなダンサーさんで、一時期その事務所内で、ワークショップをすることが何度かあって、でその事務所の方からレッスンを受けたいダンサーさんいるよみたいな話になって、で僕からその YOSHIKI さんにしていただきたいですっていうふうにお話をさせてもらったら、わざわざ日本から呼んでくださって。その練習生の、YG でトレーニングを1週間僕がやった後に、ちょこちょこ LINE は来てて、日本に帰ってきましたっていう LINE が来て、あ、日本に帰ってきたんだと思って、じゃあ今度ご飯でも行こうねっていう話をしてたら、またレッスンに行きたいっていう LINE がまた飛んできたんで、自分が教えてる川崎のスタジオに、ノアが受けに来て、でそれはもう大人のクラスでかなりハードなクラスなんですけど、さすがの踊りを見せて帰っていったんですね。なんでちょこちょこ、こうやって LINE をやり取りして、連絡は取ってたんですけど、一番僕の事務所に遊びに来た時があって、でそこですごいなんかその YG とはこうなれて、アミューズさんと正式に契約することになってっていう話を、その後こういろいろ事務所で聞いたんですけど、その時にびっくりしたのが、
アルバイトしてます今みたいなことを言ってて、アルバイトしてんのと思って、それがすごいもうめちゃくちゃ印象に残ってます。確かなんかそのキッチンとか、なんかそっちの飲食店系のアルバイトだったと思うんですけど、それがすごい僕は印象に残ってますね。なんでちょこちょこ連絡は取り合ってました。はい。だからその初めてお会いしたのが、僕がまだその YG の練習生の時だったんですよね。まあ、その時にあのお会いして、でも絶対に今後またお会いしたいなと思ってたので、僕の方からその LINE を聞かせていただいて、でまあその後に事務所を出て日本に戻ってきた時に、よしきさんのレッスンにあの伺わせてもらいましたね。連絡して、ノアのマネージャーのワイリムです。多分ノアと出会ったのは2018年の年末だったと思います。新人やりたいなって思っていて、いろんなところ探しに行ったんですけど、なかなか、まあ、巡り合えず、事務所の新人開発の当時のスタッフさんが、実は定期的に新人オーディションやってるんで、なんかあの来週すごい面白い子がいるから、もしよければ見に来てくださいって言われたんですよ。でそこがノアとの出会いなんですよね。まあオーディション見に行く前に、その新人開発部のあのスタッフさんが資料を、さっきねもらったんですけれども、 YG の練習生だったんだっていうのが認識して、で実際にその当日見に行って、ダンス、ボーカルで演技、この3つの、レッスンをやってて、我々スタッフ見に行ったんですけど、ボーカルで、まあ、ボーカルの先生が行って、じゃあこういう曲を歌ってみてくださいって順番でやってて、でその後、全員をやり終わった後に先生が、もし自己をアピールしたい人だったら手を挙げてくださいって、脳がすぐ手を挙げて自分の曲を歌いたいですみたいな、なんだこの人って思ったんですよね。自分の曲作れるんだって思ってて、でその後、ダンスレッスンやってたんですけど、また別の先生が行って、でその先生がもし自己アピールした人いたら手を挙げてください、また脳がすぐ手を挙げて、であの何年踊りたいですか、だから自分の曲踊りたいですよ、あまた自分の曲踊るんだって思ってて、日本が今、まあ、もちろん、グループだったりソロシンガーとかも結構多くなったんですけど、当時はまだその踊れる、歌えるソロアーティストが少なかったので、やはりすごいポテンシャルを感じていて契約することになりましたね。で改めて、まあ、デビューに向けて頑張るってなって、すごいいろんな曲書いたし、何回もあこの曲かなと思ったデビュー曲にも巡り合ったけど、でもまあなんか違うなってやっぱ思ったりとかして、なかなか苦戦したのを覚えてますね。でまあその中で、レソンと曲をなんかそう どこのタイミングか分かんないですけど、でも僕のあのデビュー曲ライツアップは最初僕が一人でこうデモ書いて、でもデモ書いた時に今までなかったこうあこれがデビュー曲っていうなんか感触があったから、でもこの曲誰かと作りたいなってなって、で誰だろうって悩んだらレソンがファッと思い浮かんで、でまっすぐレソンに連絡して、今自分デビュー曲書いてんだけどこういう曲でレソンと作りたいんだよねって言ったら、まあ、レソンが日本に来ることになって、でまあ日本で一緒に曲を書いて、でもその時もライツアップ以外にも2曲ぐらい確か候補があったのかな、それともなんかただ書いたのか分かんないけど、でもそう何曲かその時もレソンと一緒に作ってて、でもその中でまあライツアップって曲がデビュー曲となってリリースってなって、そうだからその間の過程はいろいろ苦戦したし、うん正直なんかなんだろうな、ちょっと悩みすぎた時期もあったからこそ、うんちょっとこう恐怖な部分もあったし、まあその前も多分ドキュメンタリーでお話しさせてもらったけど、そのいや本当にこっち戻ってきてよかったのかなとか、そういったこうどっかなんだろうな不安に逃げてた実感もありましたね。こうそうやって思ってこの目の前のものから逃げてたっていうか、うんなんかそうやってこうあ
やばい、デビューもしてないのになんかワクワクとともに、でもやっぱこうずっと韓国でやってきたことというか韓国での時間がこう頭の中にあるから大丈夫かなみたいなのはありましたね、正直。2020年1月に「Lights Up」って曲でデビューして、で、まあ、デビューしてからも正直なんだろうな、なんかそのデビューしたらっていうその後のこう世界みたいなのを自分であまりにもこうなんだろう想像しすぎちゃってて、だその自分のこうなんだろうな、ここまでは行くっしょとかこのくらいの反響はもらえるんだろうみたいな、こう勝手に自分の中ですごいこう、まあ、誤解もあり妄想もありみたいな感じで、でも実はそうじゃなかったっていうあの現状にすごいやられちゃって、もうデビューして間もないのになんか嬉しさってよりかはその不安の方が正直勝っちゃってて、まあ、なんかもうなんだろう、なんかもうマジかみたいな感じで結構、うん、暗かったっすね。で暗いのにその中でこうコロナっていう大変な時期に直面してしまい、だからライツアップをリリースしてから1回だけそのファンミーティングができて、そのファンミーティングの多分本当に1週間後ぐらいに緊急事態宣言になっちゃったのかな。そうだからそっからのもう生活はあまりにもその自分が想像してたものと違いすぎて、まあそれはもう本当にいろんな人が多分初めて感じた、まあ、実感感じたというかその直面した時間だったと思うんですけど、だからもうなんだろうな、こう連鎖だったっていうか、だからもうコロナになってからは一旦どうしようっていうのもあったし、まあ、でもできることってなんだろうって考えた時に、まあそれはインスタライブだったりだとか、まあ、その SNS を通してね、その頃からやっぱ本当にたくさんのファンの方に応援してもらってたし、それは日本もそうだし海外もそうだったので、やっぱその海外の方とかは特にね、あの SNS でしかつながれなかったから、そうだからインスタライブとか、まあ、何かこうカバー動画とか定期的にアップしたり、 TikTok もその頃はよく使っていろんなことしたりしましたし、ね、本当にまあ、でもあの時期があったからこそ多分なんだろう強まった絆じゃないけれども、なんかファンの皆さんとももっともっとこういろんなことできた、あのできたし、実際にいろんなこと知れたし、僕も僕で多分あの時間があったからこそもっとこういうことしてみようっていうのを具体的になんか行動できたりもしたし、それは Firewalks って曲のリリックビデオとかも含め、なんかこうやっぱなんだろうな、ファンのみんなとこう一緒に作るってことが僕すごい好きなので、そういうことをいろんな、なんだろうな、ことができて、それはすごい楽しかったですね。こんにちは、DJ の豆腐ビッツです。まあ、ノア君との出会いなんですけど、東京にこう通いで仕事をしてたんですけど、その東京で、まあ、寝泊まりする用の、まあ、ちっちゃい部屋をあの当時東京都内の某所に借りてまして、そこの近くにあのドン・キホーテがあって、そこでまあよく買い物してたんですけど、そこで結構夜だったと思うんですけど、あの今の奥さんと、だから当時彼女なんですけど、と買い物してたら急にその若い男の子に声かけられて、普通にその彼女とか一緒にいたんでびっくりしたんですけど、ノアって言いますみたいな感じで、すごいこう丁寧 でめっちゃ好きですみたいな感じで、なんかインスタグラムかな、なんか連絡先みたいな DM とかみたいなんだけアカウントだけ見せてもらって、こうさーっとこう帰っていったっていうのが初めての出会い でその時はノア君日本に帰ってきてすぐで、まあデモ作ったり、聞いたところによるとね、こう区民センターみたいなところの会議室借りて、まあ、ダンスの自主トレしたりとかみたいな感じで、まあ、そもそもなんか、ね、その話自体もすごいこう真面目っていうか、まあ、そういうこう誰にも管理されてない状態でもそうやってこう自分をこうなんか高めるためにやってるみたいな話とかすごい印象的で、なんかそんなに頑張ってるんだったら、まあその
俺がどうにかしてあげようっていうのはできないですけど、まあ、ちょっとぐらいなんかなんていうんですかね、こう相談乗るぐらいはなんかしてあげれたらいいなみたいな感じで関係性が始まっていったっていう感じでした。でまあセカンドシングル出すってなって、タクシーって曲を先に決めたんですよね。でそのフューチャリングを最初からトーフピーツさんとってよりかはタクシーで曲をリリースするってなって、でフューチャリングのパートがあるからどうしよう、でもこの曲韓国で作ったからやっぱすごい歌詞の内容とかはちょっとこうなんだろうな、まあ、韓国っぽいって言い方もあれですけど、でも韓国にいたらなおさらこうなんだろうな、実感っていうか共感できるポイントがたくさんあって、そうでもこれをねいざ東京で出すっていうか、まあ、日本で出すってなると東京っぽさが必要でどうしようって悩んでたら、あ、豆腐さんとご一緒したいと思って、で、まあ、豆腐さんに僕からご連絡させてもらって、でタクシーで曲は実は豆腐さんも聴いてたんですよ、その前から。だから あのタクシーねみたいな、やっていいのみたいな感じであのメッセージくださって、いやそれはもう僕なんかもうもちろんですよって感じ で最初デモいただいた時にもう発狂しましたね、かっこよすぎて、てかすごいなって思いました。もう豆腐さんのフィーチャリングが加わったことだけで、なんだろう、東京の世界観になったというか、なんかもうはってもう僕聞いただけですぐなんだろうな、曲の感じ方が違ったというか、めちゃくちゃかっこよくなってて、でもすぐもう最高すぎますってね返信したの覚えてますね。でまあいざそれが実際にリリースすることになって、タクシーって曲、まあ、客演させてもらったんですけど、まあ、呼んでもらえた時はすげえびっくりして、その、まあ、ノア君が例えばその事務所悩んでますとか決まりましたとか、お頑張れよみたいな感じのなんか関係でずっと来るのかなって思ったら、かなり早い段階で楽曲一緒にやりましょうっていう風に声かけてくれて、しかもそのタクシーのデモみたいな一番最初のラフみたいなやつはあれですよね、その、まあ、韓国いた時の練習生の友達と作ってた曲ですし、なんかすごいこう本人的に大事な曲だっていうのは、タクシーって曲になってオファーが来るっていうより前から多分うちのスタジオとかでなんか聴かせてくれてて、あこの曲に声かけてくれるんよってことで、で、まあ、しかも、まあ、自分本業はどっちかっていうとこう音楽作る方がメインなんですけど、まあ、ラッパーというかボーカルでっていうことだったんで、まあ、結構緊張したんですけど、まあでもそのなんていうんですかね、まあ、まあ、ノア君ってすごいこうインターナショナルな存在なんで、まあ、自分的には逆にこうなんかドメスティックなこう日本の感じみたいなのを、まあ、逆に入れられたらいいなっていうことで、まあ、そういうなんかタクシーの意味が結構韓国と日本で違うんですよねっていうこととかをノア君が言ってたのがすごい印象的で、まあ、韓国とかではこう若い子とかもバンバンタクシーに乗るんですけどみたいな、で日本はまあやっぱり、まあ、自分とかもタクシー乗るようになった時にあそこ大人になったなって思ったりしたんで、なんかそういうこうタクシー感の違いっていうんですか、なんかそんなもなんかこう曲に入れ込みたいなっていうのはノア君と喋ってて思ったんで、なんかそういうのを曲にしたって感じですね。でもミュージックビデオもこのねあの時期だったからこそのこう試行錯誤したミュージックビデオになって、こうリモートだったりだとか、あとこうみんなの写真もらったりだとか、なんかそういったこうね多分今あれを作ることはできないから、あれはあれで本当に僕はすごいあの時期に作れてよかったなっていうふうに思ってますね。でミュージックビデオとかも、まあ、コロナ禍での撮影だったんで、お互いの部屋にあのカメラをね持ってって撮影したりとかで、なんかそういうのもすごいなんていうんですかね、コロナ禍ならではというか逆に印象的で、なんかそういうのが残った PV にもなってるかなと思います。ノア君ってこうやっぱそういう時期にデビューしたっていうのはなんていうのかな、その個性でもあるとは思うんで、なんかそういったところが楽曲に残ってるのは、まあ、客観的に見ても面白いのかなと思ったりしますし、まあ、あとあれですね、ノア君の家になんかうちのスタジオから貸し出した機材とかがちょっと映ってたりして笑いましたけど、だからそういうのとかもなんかありがたかったですね。そのタグ付けでタイのバイラルチャートで最初確か6位とかだったのかな、6位7位とかだったんですよ。 でもその時点でまずハテナだって、なんでタイで、もちろんねタイに僕のファンの方がたくさんいらっしゃるっていうのはもちろん分かってるんですけど、でもそのタイのそのバイラルチャート6位になってる時点でまず分からなくて、絶対最初ああなんかこうねファンの方が作ってくれたんだろうなと思って、で自分で一回見に行ったら本当に6位にいるんですよ、ノアタクシーが。とはすごっと思って、
で、まあ、僕はすぐストーリーでそれをスクショしたのを上げて、みんなありがとうって言って、いやでもこのまま本当1位になっちゃいたいなみたいなことをこう軽く発言したんですよ。そしたらそのもう数日後に2位になって1位になって、いやもうびっくりしましたね本当に。それはもうもう僕の力も何もなく、本当多分もうみんな本当ファンの皆さんのおかげだけなんで、いや本当にありがたい、もう感謝の気持ちでいっぱいになりましたし、いやでも本当にああやっていろんな方に知ってもらえて、多分本当に僕の名前がそのね、あのいろんな方に知り渡ったきっかけは多分タクシーなので、すごい嬉しいですしね、うん、なんか TikTok とかでも一時期その振りだったりとかがあのバズったりもして、あの状況の中でもなんかみんながこうやってサポートしてくれるのがめちゃくちゃ嬉しかったですね。 Thank you.